ボー地球上の皆さん、こんにちは。ケンエマヨケミヨゼーズ。ということで皆さん、先週1週間は素敵なウィークを過ごせたかでしょうか。今日はですね、私ですね、今 in Japan 日本にいます。私はですね、本当に最近思うんです。日本とニューヨークを本当に東京と大阪みたいなノリでね、行ったり来たり行ったり来たりしてるんですね。本当にありがとうございます。ということでですね、今日は何の動画をシェアするかと言いますと、ゲロクソ久しぶりに質問コーナーをやりたいと思います。よろしくお願いします。先日インスタグラムの質問コーナー欄でですね、質問をいっぱい募集したら、たくさんのギャルズの皆さんからこれもあれもこれもあれもこれもあれもこれもっていただいたのでします。ではですね、ちんたら喋ってても面白くね人生なので、もう早速ですね、質問コーナーぶち始めたいと思います。できる限り皆さんの質問を答えたいと思います。エントリーナンバー1番、どうせ動画出るの2ヶ月後なんでしょうっていうコメントをいただいたので、速攻もこの質問を募集した瞬間に私はもう取りました。でもね、恐られてる今本当にわかるんです。私いつも質問コーナーとか募集して上がるのがいつも2ヶ月後とか3ヶ月後なので、質問をしてくださった皆さんの熱もダウンしてるし、みんな質問をしたことも忘れてるので、その動画を公開した頃にははにゃ丸山れいちゃんにみんななってるんです。ごめんね、今回は多分過去最大で質問コーナー募集してから出るまでが望みでした。酔った時にしか連絡してこなくて、酔った時にしか体を求めてこない彼氏はどう？ダメ。私個人的な意見、to me な意見なんだけど、私はそれはちょっと違うんじゃないかなって思う。やっぱりさ、酔っ払ったことある人、お酒飲んだことある人はわかるかもしれないんですけど、私でも、やっぱ酔っ払うと過去にちょっといい感じだった人に、普段だったらちゃんとね、意識が働いて、いやいや、連絡するわけないっしょっていうのが、お酒が入るごとに、私の脳みそはね、どんどんお酒にコントロールされてって、普段だったら正常に判断できることができなくなってくるんです。アルコールイコール、そう怖いなんです。だから私はそういう時にだけ連絡してくるのって動物なんじゃないかなと思います。思考回路 It's so animal だって、酔った時にしか体を求めてこない It's so animal 野生。そうやって連絡してくるね、男もね、私のこと舐めてると思ってんの？絶対連絡来るって思ってるから、酔ってる時に調子乗って連絡してくるって私はいつも思うので、そういう連絡をもらうと私は普通に NO 無理だから、調子乗んないで。思わせぶり男に沼った、本当に OBT やめてほしい。お仏壇の多瀬川ってことですか？ OBT ってどういう意味なんだろう。ケミオと初めて会った感想、顔長かった、体大きかった、これからも大好き、応援してます。うん、嬉しい。 I'm so happy Let's dance another way。タトゥー見して。はい。あんまり私、タトゥーの動画、もう正直、ここにさ、前さ、脇がに勘違いされてるっていう動画を上げて以来、あんまり紹介してないんですけど、タトゥー多分最後にあの動画を上げてからは、結構増えてます。まず一つ目じゃん、みんなも知ってる。で、この二つ目があって、三つ目があって、あとどこだっけ？あおあおマジで脱いじゃって。本当にエッチで。私の体を直視して、こっちかな、ここと見えるかな、ここ、あとはもう人生で一番最初にゲットしたタトゥーなんだけど、もうたぶんね、見えなくなってると思うんですけど、これがあります。新しいのどんどんほんまに入れたんやねん。だけどほんまに怖い。あのね、タトゥーって自分で何個もこうやって入ってきて思うけど、やっぱね、1個目入れる前は結構考えてたの。将来このデザインが来たらどうしようかなとか。でも1個2個入り始めると、すっげえ言葉選ばないで言うと、結構どうでもいい、どうでもよくはないけれど、なんか、あ、入れちゃおうってすごい軽い気持ちで入れ始めようとするので、ね、自分の思考回路が。だからそれにブレーキをかけてるの、うちは。ちゃんと自分が本当にこれを体にちょっとカスタムしたいみたいなデザインを自分の中で考え始めるまでは入れたくないんだけど、でも入れたいっていう欲があって、すごい難しい。なんか共感できる方いない？ラブダイク踊ってください。あー、めぐろ、めぐろ、ザンザン、ドランザン。ケミタンが激多忙なスケジュールをこなすために大事にしてることは何ですか？激多忙では全然ないんですよ。私ほんとスーパーカリスマニートって言ってぐらい、ニューヨークにいるときは、本当に自分の時間を取れてるというか、自分のやりたいこともできるし、動画もちゃんと撮影できるし、編集もできるし、運動もできるし、本当に自分のね、やりたいようなスケジュールでいろいろやらせていただいてるので、すごいなんか、ありがたいなって思っております。最近はやっぱり移動がすごく多いので、それだとやっぱりなんかすごいタイムカードを押しまくりって思うんですけど、でもまあそんな中、うちが一番大事にしてることは何だろう？考えたことなかった。楽しむじゃないかな。私今自分がやってることって、本当に自分が10代の時とか学生の時にこうなれたらいいなって思ってた自分のキャリアスタイルなんです。キャリアなんです。だから本当にそれって感謝でしかないし、だからなんか楽しんでます。疲れた。もう。
って思ったことはあるけれど、普通に朝起きたらやばい、やっぱ疲れたけど最高、こうでなくっちゃって思ってるので、私が大事にしてるのはやっぱりこうでなくっちゃっていう精神を大事にしてます。ハッシュタグこうでなくっちゃ、どんな時でもこうでなくっちゃ、すごい疲れたでもこうでなくっちゃっていう精神を大事にしてます。なので楽しむことが大事かなと思います。韓国旅行ができたら一番最初に何がしたいですか？ Oh my god, I am going into 韓国。この動画がいつ上がるかわかんないんですけど、今年の夏は韓国に行きます。やばーい。一番最後に行ったのは多分2019年に2、3回ぐらい行ったのかな、韓国に。2回ぐらいかな、3回かもしれない。いや、2回かな。でもそれぶりなので、 Oh my god、 韓国の皆さん見てますか？アニョハセヨ、チョヌンケミヨ、韓国行きます。あー、本当に楽しみすぎて飲む飲む、あー飛びそう、飛ぶんですけどね、韓国に。一番最初に何がしたいですか？いや、なんといっても、エマちゃんが、韓国に住んでるんですね。なので、もう、エマにずっと会いたくて、会いたくて、カナヤンだったの。だから、エマと一緒に夏は韓国で、エマにね、韓国の生活のお話とか聞いたりとか、韓国を案内していただいたりだとか、なんかいろんな行ったりとか、それがすごい楽しみです。私の中は夏休みなんです、エマとの。なので、僕とエマとの夏休み in 韓国、お楽しみください。何時間寝てますか？わかりません。でも、何時間寝てるんだろう。iPhone でさ、何時間寝てるとかチェックできるじゃん。ヘルスなんとかのアプリで。ちょっと見てみてね。私がいつも平均で寝てる時間は、わー！アベレージベッドインタイム。平均時間がね、あ、やばいね、私。やば。7月の、2022年の1月の9日から7月の9日までの、アベレージ、平均的な私の睡眠時間は4時間54分。って驚かない、当たってる結構。うち睡眠時間5時間とかなんです。でもっとすごいやばいのが、なんか筋トレしてる、し始めてる、だいたい今ぐらいの時期からちょうど1年ぐらいもうちゃんと週3とか週4とかで筋トレをしてきてるんですけど、筋トレで一番大事なのってね、睡眠時間なの。やっぱり筋肉っていうのはこう壊すわけじゃん、こう筋肉を使って。だからそれを回復させるために1日にやっぱり7時間とか8時間とか寝ないと筋肉が回復しないから、筋肉も大きくならないし、次の時にトレーニングする時に成長を感じなくなってしまうんだって。5時間とかもう本当にリアルファックだよ、これ。リアルファックタイム。どうしよう。ねえ。夏から USA に留学するんですけど、どんなノリで行けば仲良くなれますか？あー、楽しみだね。ごめん、なんか動画撮ってたら、なんか日差しが強すぎてカメラがなんか温度下げるまで撮影できませんとかってなったので、移動しました。そうだね、私が伝えたかったのは、楽しむことが大事なんだけど、なんか日本での常識は世界では通用しないんだなっていうことを覚えておいた方がいいのかなと思います。だから日本での友達の作り方とか、なんかそういうのじゃなくて、もうそういうのももう難しいけど、忘れてフラットな状態で、いろんな人に声かけて、あ、この人はこうなんだ、この人はああなんだっていうので、どんどんプロファイリングを脳みそにフィルターを追加していくっていうのがいいのかなって思います。私はアメリカで生活していて6年ぐらいになるけど、やっぱなんかいろんな、今までにいろんな人とこう出会う場面っていうのを何個も経験してるけど、やっぱ最終的にいつも思うのは、なんかフレンドリーな人がやっぱみんな好きだよね。向こうから、え、何してるの？何？誰？誰？って質問してくれることってめったにないの。だから自分からやっぱりこう気になることとか、自分から伝えたいことっていうのは自分から発言していって、自分から誰かに、あ、この子こういう人だよねって決めてもらうんじゃなくて、自分から私はこうです、自分からいろんなバイブスをインフルエンスしていくのが、なんかアメリカでの生活では大切なのかな、友達を作る上ではっていうのを思います。私は to me 応援してるぞ。彼氏との将来が見えません、どうしたらいいですか？別れる。今の夢は、夢とかほんまでかすぎて倒れてまう。今の夢だから、そっか、直近の夢でもいいのか。なんかおばあちゃんニューヨークに連れてきてあげたい。で、私はこういうところで、なんか、生きてるんだよっていうのを、もしかしたら疲れちゃうかもしれないけど、まあ、頑張ってなんかビジネスクラスとか買ってみて、連れてってあげられたらいいなーって思いまーす。ケミオくんは掛け持ちバイト的なことをしたことがありますか？あります。私ほんとクイーンオブバイトだったんだよ、学生時代の時。私もほんとに高校に入学して、携帯代を払わなきゃいけなかったから、もう速攻バイト始めたの。最高で掛け持ちしていた時は、多分高3の一番最後の時に、コンビニで朝6時から9時までバイトしてて、なんかうちの行ってた高校は高3になると、授業が10時半スタートとかだったのね。だから朝働けるんじゃん、朝金稼げんじゃん、コインじゃんと思って、朝6時から9時までコンビニのバイトをして、それが終わったら授業に出て、夕方5時から10時まではパスタ屋さんでバイトしてるっていう、もうほんと私、ゼニゲバプラススタディみたいな感じの人生を送っていました。ケミオくんが思う今の世の中って何ですか？怖い、不安、What the fuck? って思います。なんかわかんないけど、なんかわかんない、すごい抽象的な言い方、なんかわかんないけどさ、時代がどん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 なんか昔に戻ってってる気がするのね。社会っていうのはどんどんいい方向へとか、新しい方向にこう価値観とか取り入れて進んでいくものだと思うのが、もう世界全体でどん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 なんか怖い方にっていうか、なんか後ろに戻ってってる
でもなんか前にもこういうことをなんか動画で発言したら、悪いニュースばかり集中してるとダメですよっていう感じでちょっとお忠告を受けたのね。だからあんまりこういうことを言わない方がいいのかなと思うんだけど、なんか怖いとか、なんか嫌な怖い時代に進んでってるって。でもわかんないけど、なんかいい気はしなくない？最近ニュース見てると。エミオ君は忙しいのにすごく優しくて尊敬します。カリカリすることはないですか？え、全然うちそんな優しくないよ。どういう風に見えてるかわかんないけど、うち結構ほんとやばいよ。え、私は本当にさっきも紹介したように寝不足だし、自分でね寝不足にしてるんだけど、寝不足だから本当にイライラするボルテージめっちゃ低いで、でも結構イライラしても同じようなタイミングでイライラっていう同じぐらいのタイミングで、まあでもどうでもいいか、こんなのに割くエナジーないしうちって感じにもなれます。コスパはいいかもしれないです私。でもさ、カリカリすることはあるよ、それは生きてると誰しも。それ感情を抱くときにうちも、あーなんか情けないな自分って思うけど、でも当たり前だよね。だってイライラするもん、何してんのっていう感じになって、自分の中でいろんな自分が戦い合います。特に飛行機に乗るときの、空港に向かって飛行機に間に合うかっていうイライラというかストレスが、うちは人生で一番嫌いなのね。人生で一番、あ、ストレス感じてるな、すっごいイライラしてるな、人に優しくできなくなってるぞこれはっていうエネルギーを自分からすごい感じるの。だから本当に嫌い。早くお金持ちになってもプライベートジェット乗りたい。その余裕が欲しい。飛行機でもう本当間に合うか間に合わないかのカリカリってもう言葉で表せない。次、日本のマスクはいつまでだと思いますか？これ言っちゃうと怒る人絶対いると思うけど、本当に思う、マジで。やっぱニューヨークで生活してて、日本にも帰ってきたりだとかして、あと最近だとヨーロッパの方に行ったりとかして、こういろんな世界各地を回ってると、まあそんな世界各地とかって言っても普通に3都市ぐらいだからあれなんだけど、やっぱ日本はまだマスクしてる人がすごく多いなっていう印象はあるし、いつも日本に帰ってくる時にコロナのことを思い出す。最近のプライベートで挙げだったことはありますか？最近のプライベートで挙げだったことは、やっぱりマイルズとヨシとミチと、なんか他の友達とかみんな合わせて、パリにみんなで行ったのは、個人的にすごく思い出深かったし、あとはナヨンちゃんが、トワイスのナヨンちゃんが、私のパパッパのリールをインスタグラムのストーリーでシェアしてくれたの。あれは結構っていうか普通に余裕に冷静に死んだ。一番好きな本って何ですか？一番好きな本はこちらです。宣伝上手黒沢。ケミタン、他人と話してるとき舐められてるなと思ったらどうする？それか自然体でいるには何をする？舐められてるなって思うときあります。やっぱマウント取られてるなとかあります。でも私結構どうでもよくて、なんか本にも書いたんだけど、やっぱ人間って人それぞれなんか呼吸の仕方って違うと思ってて、なんか他人と自分を比べて自分はまあ上だなっていうので呼吸を吸い上げる人もいれば、なんか自分のやってることに集中してなんかそれが成功してっていうので呼吸を吸い上げる人もいれば、ほんと様々だと思うんですね。で、私はそのタイプではないので、結構なんか、あ、こいつ私の上に立とうとしてるなとか、私の上に立ってるぞみたいなアピールしてるなとか、すごい舐めてんなこいつ絶対私に対する態度とかって思うときは向かってするし、普通に中指 FUCK なんだけど、どうでもいいなと思います。シンプルなリスポンスで全て終わらせます。で、一番その人たちがもううわーって、私がねそこでね歯向かってこう戦いに行っても、向こうからしたらまたまたこれで燃えちゃうわけで、もうさ、そういうエネルギー使いたくないわけ。26ぐらいになると、まあリベンジではないけれど、そういう人たちが一番もっとうわーってすごいダメージ食らうのが、私がそれを無視して集中してる時なのね。自分のやってることに対して無視することとか相手にしないっていうのって、もうどんな武器よりも一番最強なので、無視 is so 必要なアイテム。よろしくお願いします。ケミタン、うざい客来たらどう対処する？私だったら速攻家に帰って TikTok でそのこと全部話して、それでバズって金稼ぐ。好きな人の影響で変わった趣味は、自分自身はなんかないんですけど、でも思うのが、マイルズと同居してて K-POP、 マイルズ初めて出会った時、ロサンゼルスに住んでた時だったんだけど、初めて出会った時はもう音楽の聴いてるジャンルがね、もう当時マイルズ車持ってたから、よくマイルズが運転してスーパーに一緒に行ったりとか、同じアパートに住んでたからってやってたんだけど、マイルズの音楽の趣味ってもうトラビス・スコットとかドレイクとかカニエ・ウェストとか、そういう感じだったの。もうゴリゴリ車にこうお願いしますって、まだ仲良くない時乗った時ももうみたいな感じで、もう重点音すごすぎて、私ほんと日本語忘れますって感じだったんだけど、今はマイルズも K-POP しか聞いてないの。でも多分それは最初、その当時マイルズがまだゴリゴリに重点音の音楽聞いてた時とかは、うち K-POP とか流したりしてたんだけど、もうマイルズすごいなんか、すごいねみたいな感じで全然ハマってなかったけど、もう今とか K-POP しか聞いてなくて、去年のなんか Spotify のあのさ、1年の終わりにさ、一番聞いた曲みたいな見れるじゃん。あれとかも第1位とかも第2位とかも全部 K-POP だったの、マイルズ。だからそういうのは私が与えた影響で趣味を変えなさった方は、今や
自分らしさを出したい、どうすりゃいいですか？ニューヨークで生活しててすごく感じたというか発見したことがあって、私今まで日本で育って日本の社会で生きて、自分っていうのを人が決めてもらうものだと思ってたんですよ。ケミオくんってこんな感じだよねとか、周りが私がこうとか、周りが自分にラベルを貼るとかではないけれども、周りが決めてくれるものなのかなってずっと思ってたんです。ニューヨークに最初引っ越した時とかも、なんか自分からこう私はこうですっていうのを言うんじゃなくて、なんかこう誰かと話していく間に、なんかその人もあ、ケミオってこういう感じなのかなっていうのを汲み取ってくれるのかなって、そういうものなんだろうな人間関係って思ってたんです。でもニューヨークに引っ越してすごく気づいたというか思ったのが、そうじゃなくて、なんかニューヨークの街とか自分がなりたいって思ったものとかになれるんですね。なんか今のセリフ臭いけど、自分がなりたい、こうなりたいって思ったものを誰かに自分を決めてもらうんじゃなくて、何々らしさとか自分らしさっていうのは自分から相手に、私はこういうバイブスで生きてるから、私と絡みたい、私と仲良くなりたいんだったら私はこうだから、で、あなたはっていうスタンスで自分から自分を発信していく人しかいなくて、それに私は最初引っ越した時に驚いたの。今までの日本で育った時の自分だったら、そういうことをやってると自我が強いとか、相手からすごいこう距離を置かれちゃうんじゃないかなって思った瞬間とかもやっぱりあったから、誰かにイメージつけられて、なんかそのイメージで生きるのってやっぱ疲れるじゃん。心のどこかで私こうじゃないけど、なんか演じてるとかって思っちゃう時とかあるじゃん。素直に自分に対して行動するのがいいのかなって、決して無理しないっていうのが自分らしさを出すためのなんかキーなのかなって、私も今それをやってる最中なのであれですけど思いました。私は話をするのが苦手です。どうしたらケミオくんみたいに上手におしゃべりができますか？でも私もね、喋りが上手なわけじゃないんだよ。ほんと、生き急いで喋り方してるねってよく言われるんだけど、すごいバーって言ってるだけで結構中身なかったりするの。でも私がいつも気をつけようって思うのが口から文化祭なので、伝えたいこととか要点とか結果を最初の方に持ってこうっていう風にいつも心がけてる。なんか大事なことは先に言うの。最近ハマってる曲は何ですか？こちらと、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 こちらでございまーす。最近一番笑ったことは何ですか？マジで息できなくなるぐらい笑ったことがあって、みんなも見てくれたかわからないんだけど、私たちがロサンゼルスに今年の2月に、ヨシタミチがアメリカに遊びに来てくれた時に、うちらの Airbnb でちょっと怖い現象が起きたみたいな動画覚えてるかな？あの時期ぐらいの時にね、うちが日本に帰ってきて、いつもなんか自分のプライベートのなんか物とか買い物とか通販とかしたら、友達の家に届けるのね。住所借りて友達の家に届けて、で、それを私が受け取るみたいな感じのことをよくやってるんだけど、ミチの家に私はなんかヴィンテージの T シャツを買って、それをミチの家に送ったの。それを何度かやったことがあるから、ミチに言わなかったのね。こういうものを買って送ったよっていうことを一切言わずにミチの家に発送したので、うちそれを買ったことをすっかり忘れてて、脳みそからも完全に消えてて、ある日突然ミチがなんかみんなに連絡してきて、ねえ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 、こんなにボロボロのスマイルの、これなんだけど、スマイルの T シャツで I hate you って書いてあるボロボロの誰だかよくわかんない人からこれが届いたんだけど、もしかしたらあのお化けたちというか、私もう本当に殺されるのかもしれない、こんな陰湿な嫌がらせ本当に信じられない、もう怖いっていう連絡が来たので、私もうそれ本当は笑っちゃいけないんだけど、それがもうと思って、ごめんミチって、私がそれ頼んだの、ごめんね、言うの忘れて、ケミオくん、私本当に知らない人から I hate you ってスマイルの T シャツが届いてボロボロで、もう本当に燃やすところだった、危なかったねって連絡が来て、本当にミチごめんねっていう事件が起きたのはすごい面白くて笑いました。ボーン！ということでですね、もう久しぶりすぎてもうゲロカス、久しぶりにですね質問コーナーをやらせていただいたんですけど、本当にたくさんの質問を送ってくださって皆さんありがとうございました。多分長々と喋る動画が続いてしまったんですけど、皆さんが楽しんでいただけたら本当に良かったです。ということでですね、また皆さんに来週会える日を楽しみにしているので、うちらでまた1週間頑張りましょうね。